キッチンの蛇口交換1万5000円って高い安い？キッチンの蛇口交換1万5000円ってどう思いますか？僕の感覚では工賃1万2000円から1万8000円が相場ですね。1時間ぐらいあれば終わる作業です。ただしこんな場合は追加費用となります。固着して外れない、点検解雇が狭い、旧モデルや自動タイプ、同館直結の古い集合住宅、あと自分で買って工事だけ頼む場合は工賃プラス諸経費がかかるのが普通です。皆さんの地域ではいくらぐらいでやってますか？コメントで教えてください。